皆さんこんにちは。今日も最新のウクライナ情勢について、公開情報をコンパクトにまとめて地図を使って、いち早くわかりやすくお届けします。よろしくお願いします。チャンネル登録して通知をオンにすると、動画公開時に連絡が来ます。過去の動画も再生リストから合わせてご覧ください。ウクライナ情勢。ロシアがキーウに侵攻してから1112日になりました。まずは全般的な事柄です。先ほど公表されたウクライナ軍の参謀本部の最新の発表によると、ロシア軍の損失は兵士1300名、戦車11両、装甲戦闘車23両、砲75門、多連装ロケット2両、防空システム1機、ドローン198機、巡航ミサイル1発、その他車両136両、となっています。戦線全体では、1日で140回の地上戦の報告がありました。イギリス国防省は定期報告で、ロシアはクルスクでウクライナ軍陣地に圧力をかける中、ウクライナ軍はポクロフスクで反撃を行っていると分析し、双方が攻撃を行っている状況であると伝えました。戦況図と並んでよく見られているウクライナとロシア情勢のニュースコーナーです。YouTube のチャプター機能で必要なところを見ることもできます。1番目。サウジアラビアでアメリカとウクライナの協議が開かれるのを前に、キーウポストが複数のウクライナ高官の話や記者が閲覧した資料をまとめ、アメリカはロシアが提示した5項目の和平計画に同意したと伝えています。その5項目とは、1、ゼレンスキー大統領の退陣。2、西側諸国の軍事支援の終了。3、ロシア支配地域の承認とドネツク人民共和国、ルハンスク人民共和国の国際的な承認。4、ロシア文化、言語、教会の重要性の回復。5、イスタンブール文書に戻ること。とのことで、イスタンブール文書とは、2022年3月に、ロシアがウクライナに提示した草案で、ロシア軍の撤退と引き換えに、ウクライナの非軍事化、軍事力の大幅な制限など、事実上の降伏を迫る内容となっています。取材に応じた高官らは共通して、アメリカは、この内容で、ウクライナとゼレンスキー政権の弱体化を図っていると述べています。会談は、アメリカの厳しい要求に、ウクライナがどのように対応するかが焦点となり、あるウクライナの高官は、ロシアは、すでに、親ロシア派の大統領候補の人選を行っているようだと述べ、別の情報筋は、これは、非常に汚いゲームだと述べました。2番目。ウクライナの主要情報総局 GUR のブダノフ長官は、記者の質問に応じ、ロシア経済は、生産能力が限界に達し、ロシアはすぐに休戦が必要な状態だと述べました。記者が、ロシアが戦争の一時停止を必要としている理由は何かと聞いたところ、すべてだ。ロシアは国力を回復するために休息が必要だ。その兆候はあらゆるところに現れている。ロシアは生産の限界に達し、今以上のものは作れないと答えました。ブダノフ長官は続けて、ロシアは毎日10億ドル弱1500億円失っている。1年では国家予算の 41% だ。ウクライナと異なり、ロシアは自分の資金で戦費を賄わなければならないと、ウクライナ戦争がロシアの大きな負担になっていると述べました。3番目。ウクライナの治安維持部隊の創設会議がパリで行われ、アメリカを除く30カ国以上が参加する見込みとなりました。会議は2部に分かれ、最初にプロジェクトの概要がフランスとイギリスから提示され、その後、各国がどのような貢献を行えるのか答えるものとなっています。当局者は、参加者リストには、日本を含むアジアやオセアニア諸国を含み、欧州で平和維持を行うことができることをアメリカに示すものとなると述べました。
また、AP 通信は、匿名の当局者の話として、平和維持活動には、ロシアの攻撃で停戦が破られた場合、ウクライナに重火器などの兵器や弾薬を迅速に移送することが含まれる可能性があると伝えています。それでは、各地域の戦況です。戦況の変化のあるところを中心にお伝えします。その変化は大画面でフルスクリーン表示にしていただくと、街並みや日付とともに追いかけることができます。説明にあたり、ルジアンやルシアン軍など、YouTube 用に最適化した表現を使用し、数時間後に英語の副音声を公開しています。北東部クルスク、ハルキウ方面。ルシアン軍が奪還作戦を行っているクルスクとハルキウ方面の戦況についてお伝えします。クルスク方面。作戦に影響を与えるクルスクの天気は曇り。最高気温15度、最低気温2度。今日の天気予報も曇りとなっています。この方面でルシアン軍はアメリカのウクライナ支援停止とウクライナとアメリカの交渉に合わせて攻勢を仕掛けました。ルジアンは他の戦線から戦力を引き抜いてクルスク奪還を目標に大規模な攻撃を仕掛け27回攻撃を行い20回の空爆を実施しました。シルスキー司令官はクルスクを訪問し、この方面の戦況について包囲の脅威はない。北朝鮮軍も加わっているプレフォボでは敵はたった4日で歩兵大隊約500人を失った。ルシアンの宣伝活動家が指摘する集落は、敵が自らの国を砲撃して破壊し、もう存在しないと述べ、電子戦や無人機を含む戦力と手段で防衛を強化すると決定したことを伝えました。一方、戦争研究所では、ルシアン軍が数日でスジャの総攻撃を行う可能性を指摘しました。1番目。スジャの北7キロの地点にあるザズレフカでは、位置情報付きの映像によると、アフマト部隊のアラウディノフ司令官が訪問し、住民と会話をしている映像が公開され、この付近をルシアン軍が奪還し、すでに最前線となっていないことが示唆されます。ご覧いただいているのは、チェチェンのアフマト部隊のもので、その様子の一部となっています。戦況図では、その範囲をルシアン軍が奪還したとして更新しました。面積は15平方キロとなります。2番目。また、ルシアン軍は、スジャの5キロ北にあるボグダノフカの集落に砲撃を行っていることから、現在、ウクライナ軍の最前線がこの集落となっている可能性があり、ウクライナ軍は撤退路がなくなる前にマラヤロクネの周辺から大規模に撤退した可能性があります。ご覧いただいているのは、ルシアン軍の撮影したもので、地図の場所で後退するウクライナ兵の様子となっています。戦況図では、その範囲をウクライナ軍の占領地を大きく縮小させ、係争地の拡大として表示しました。3番目。その南の第2クニャジの集落では、ルシアン軍がロクニャ川の橋を破壊し、撤退を妨害しようとしています。4番目。また、スジャの東5キロの地点の工場地帯では、ウクライナ軍が撤退している様子が確認され、ウクライナ軍がスジャに集結していると考えられます。こちらは、ルシアン軍の撮影した偵察画像で、地図の場所に100人ほどのウクライナ軍がスジャの方向に移動しているのが確認できるものとなっています。5番目。スジャの南のクリロフカでは、複数の情報から、ルジアンが突出部を作っているとお伝えしていますが、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍のドローンがルジアンを排除しています。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第61機械化旅団のもので、地図の場所のルジアンを観察しているところとなっています。映像では、14人のルジアンと1両の装甲車両が無力化されたのが確認できます。こちらは、戦況図に変更はありません。戦況図での説明は以上ですが、ルシアン軍はスジャに砲撃を開始していて、今後も気の抜けない展開になっています。
ハルキウ方面。この方面で、ルジアンは5回攻撃を行いましたが、ウクライナ軍が撃退し、戦況図に変化はありませんでした。北東部ルハンスク州方面。東部チャシフヤール方面。クピャンスクからチャシフヤール方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、クピャンスク方面で4回、スバトベクレミンナ戦は11回、シベルスク周辺では20回、チャシフヤール方面では4回、トレツクの方向は17回攻撃を行いました。クピャンスク方面。この方面で、ルジアンの攻勢は、春の訪れとともに停滞気味になっています。ルシアンの軍事ブロガーは、この方面の戦況について、防衛線は脆弱で人員が不足している。ウクライナ軍は新キフカを奪還していると述べ、ウクライナ軍が奪還を行っている可能性を指摘しました。一方、ウクライナ軍のトレフボフ報道官は、ウクライナのテレビに登場し、この質問に、状況は安定するまでコメントできないと回答せず、戦況は動いているが、敵は川が凍っているうちにオスキル川を渡り、橋頭保を維持しようとしていると答えました。1番目。そのクピャンスクの北にある新キフカでは、今月5日にウクライナ軍が奪還したことをお伝えしましたが、その後もウクライナ軍が前進し、複数の情報を総合すると、ウクライナ軍が奪還を進め、ライマンペルシーの森林の南半分を奪還しました。戦況図では、その範囲を、係争地からウクライナ軍が奪還したとして更新しました。面積は10平方キロになります。2番目。クピャンスクの南25キロにあるザリゾベの東の郊外では、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍がルジアンの部隊を見つけ、前線に出てくる前に排除しました。ご覧いただいているのは、ウクライナ側の撮影したもので、地図で2月22日と書いた場所の様子となっています。戦況図に変更はありません。トレツク方面。この方面は激しい市街戦となっています。ウクライナ軍は市街地中心部をドローンで監視し、ルシアン軍を発見し攻撃している一方、ルシアン軍はウクライナ軍のいる建物に誘導砲弾で攻撃を行い、事態の打開を図っています。そのうち、南側の住宅地では、位置情報付きの映像によると、激しい地上戦となっていて、この場所が最前線となっていることがわかります。ご覧いただいているのは、ルシアン軍の撮影したもので、地図の家の様子を観察しているところとなっています。今のところ、戦況図に変更はありません。南東部ドネツク州、ポクロフスク、コスティアンティノピル、ベリカノボシルカ方面の戦況についてお伝えします。この方面でルジアンは、ポクロフスク方面では31回、コスティアンティノピル、ベリカノボシルカ方面で5回攻撃を行いました。ポクロフスク方面。この方面では、ウクライナ軍が局所的に反撃を行っています。1番目。ポクロフスクの30キロ東にあるタラシフカでは、位置情報付きの映像によると、ルシアン軍が集落のウクライナ軍陣地を襲撃し、地上戦となっています。ご覧いただいているのは、ルシアン軍の第33自動車化ライフル旅団の撮影したもので、地図の場所の様子となっています。ルシアン軍は、かなり経験のある部隊を投入し、光ファイバードローンを積極的に使い、反対に、ウクライナ軍は、新設部隊が防衛に当たっていることもあるせいか、接近戦はルシアン軍が押しています。戦況図では、集落の南端までルジアンが占領し、集落内は係争地として更新しました。面積は3平方キロになります。2番目。ポクロフスクの南にあるシェフチェンコでは、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍が攻撃を行い、ルジアンを捕虜にとって奪還を進めました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第425スカラ大隊のもので、
昨日お伝えした映像の最後の2秒間に収められたものとなっています。戦況図に変更はありません。3番目。ポクロフスクの西にあるウダチネでは、位置情報付きの映像によると、ウクライナ軍が建物単位で攻勢を仕掛け、前進しました。ご覧いただいているのは、ウクライナ軍の第14特殊作戦部隊のもので、地図の場所の様子となっています。その後も、ウクライナ軍は東に前進し、地図の建物にも侵入し、現在、この建物をめぐる地上戦となっています。こちらは、ロシア軍の撮影したもので、地図のプラントの建物から、部隊のローテーションのため出てくるウクライナ軍の様子を観察しているところとなっています。戦況図では、青い屋根の工場をウクライナ軍が奪還したとして、また、その東のプラントのロシア軍の奪還地をわずかに縮小させました。ベリカノボシルカ方面。ブラツケからプリビルネの範囲では、複数の情報によると、ウクライナ軍が反撃を行い、ブラツケの集落とその間の郊外からロシア軍を後退させた情報があります。この場所は、1週間ほど前にルジアンが前進したところでしたが、戦況図では、占領地を2キロほど縮小させ、係争地の拡大として更新しました。後方地域。今日も、ロシアン国内でドローン攻撃がありました。そのうち、ウクライナ軍の参謀本部によると、映像などは限られたものしかありませんが、リャザンの製油所に加え、昨日の動画で速報としてお伝えしたサマラにあるノボクイビシェフスク製油所にドローン攻撃があり、いずれも成功しました。南部ザポリージャ州、南部ヘルソン州。これらの方面で、ルジアンは4回攻撃を行いましたが、確認された前進はありませんでした。その他、キーウにあるトランプコーヒーとトランプピザステーションは、フランクコーヒーバーとフランクピザステーションに名前を変えたと発表しました。店のオーナーは、コンセプトの変更と呼んでいますが、最近看板にいたずら書きがあったようです。また、世界のコーヒー店では、エスプレッソに熱湯を加えたアメリカーノを次々廃止し、代わりに、ウクライナのカフェではユーロピアノ、イギリスではホワイトハウスに抗議する意味も込めてウクライナと呼び、カナダではカナディアーノと呼んでいるとのことです。今日は以上です。情勢分析やニュースの感想、最新情報など、ぜひコメント欄にお寄せください。最後に、このチャンネルにはサブチャンネルがあります。また、関連する Twitter、ノート、テレグラム、ニコニコ動画があります。ノートでは全文を掲載し、ニコニコ動画では過去の動画を順次掲載しています。何かあった時は、これらのメディアで視聴者様にお知らせしますので、ぜひ、どれか一つでもチャンネル登録、フォローの方をお願いします。リンクは概要欄にあります。ご視聴いただきありがとうございました。